日本中を明るくするにはこれ。翔平オタニ。さあ二塁ランナーは大谷。ピッチャー第2球投げた。大谷走った。盗塁成功。50個目の盗塁を決めました。ワンシーズン約50回しか使えません。電気関係ないだろう。確かに日本は明るくなるけど、これただやりたいだけじゃないの。はい、2024秋シーズン開幕しておりますが、いかがでしょうかね、皆さん。まあね、そういうもんですよ。問題策を一つ一つ、あの問題を解決しながら一周一周良くなっていくという、まあ例年通りの秋のパターンですね、これね。お付き合いいただいて、感激恐縮でございます。はい、先々週の長野から、シーズンインでしたっけ。その前に、これもまた長野県なんですけども、その一週前かな、長野県塩尻市の木曽平沢というところに、敬老会でお招きできました。ここはあの木曽平沢、僕の生まれ故郷でしてね、まあ嬉しい反面、もう知り合いばっかりなのでとっても恥ずかしいんですけども。いやでもね、お会いできて嬉しかったですね。あ、恥ずかしいなと思いながらこうステージ出て行っても、ね、皆さんのお顔見たら、あのおじさん、あのおばさん、もう小さい頃育てていただいた、皆さんなので、もうやる前からちょっとうるうるしちゃってですね。まあそれでもしっかり楽しくやらせていただきました。1時間ぐらいいろんなお話もしながらですね、で最後にあの皆さんと合唱したあのふるさとですね、ちょっとねこれね、あの歌おうとするとグッときちゃってなかなか歌えないというね。その地域でふるさとを歌うなんてなかなかいいかもしれないですね。まあそういう機会じゃなくてもすごく一体感が生まれた気がしまして、何かにつけてはそれありな気がしますね。はい。そんなわけで、もう本当にあの、たくさんのお花2つもいただいたり、あと、ステージ上に大きな僕のポスター、ね。はい。で、たくさんのご予算、あと、おひねり。あの、これはちょっとね、前もってあの、ご遠慮くださいということだったんですけども、ご祝儀いただいた皆さん、本当にもう、感激、大恐縮でございました。はい。さあ、そして長野大道芸ですね、うん。2年ぶりだったんですけどもね、あの、去年はあの、松本山鹿のあの、サッカーチーム、そのイベントとちょっと被っちゃって、そっちの方が早くオファーいただいたもんですから、しかしもう完全に定着してますね。27回。僕も本当に始まった当初から出していただいてますけど、もう最初からいい雰囲気で。あの、善光寺のやっぱ通りはいいですね。広くて。で、何か穏やかで、うん、やっぱ神様に守られてるんですかね。はい、そんな中で第1弾ロボットフェアですかね、今年の新作、うん、まああの災害が多いので、そのやっぱこの中でそれで作ったんですけどね、災害を守るくんってやつですよね。まあどうしてもあともうその前日が 50-50 ですから、まあ強引に入れときまして、お越しいただいた皆さん誠にありがとうございます、ね、遠方から来ていただいた地元の方とか、そして翌週の加古川ですよね。加古川で初登場の皆さんですけど、あの綾野剛さん風にしてみたんですけどね、自分ではすごく感じ出てると思うんですけど、皆さんみたいな似てないですかね、綾野剛さん風に、でこれが、ピエール滝さん風に光一さんと、ね、もうええでしょみたいな。でこれはなりすましの島崎さん役を演じる佐々木さんというを演じる、役者の五津武雄さん、まあ複雑ななりすまし役です。あ、すいません、何の話か、なんでよ、もう全然わかんないですよ、何の話かというあの地面師たちというネットフリックスのこの夏話題になったのドラマですね。まあこれはですね、その加古川でやった時にですね、これを見たという方いらっしゃいますかって、100人ぐらいいらっしゃったのかな。ちょっとこの夏ハマってしまったドラマがありまして、
ネットフリックスの地面師たちって見た方いらっしゃいますか？2人だけ大丈夫かな？見たというのは2人でした。そんな中でちょっと強引にやってしまいましたけども、私バカよね、おバカさんよね、後ろ指まさか刺されてもあなた一人に言わなきゃいけない。申し訳ございません。まあちょっとやっていかないとこうどこがいいのか悪いのかわからない。まあだいぶ良くない点というかが浮き彫りになりまして、まあこれからだんだん改善していくんじゃないかと思いますけどもね、引き続きよろしくお願いします。掛川の時ちょっと感激しちゃったことがありまして、すごいですねこれ。これ僕のあのホイットニーのボディーガードのこれはですね、なんとですね2007年ですかね、徳島県の日和佐という、ウミガメの里がありまして、そこでウミガメのお祭りに呼んでいただいたんですよね。で前日大道芸で翌日にトライアスロン大会だったと思うんですけど、そのトライアスロンに参加されたというお父さん、お父さんといっても僕と同じかもうちょっと先輩なのか、はい、その方からもう、なんかその時から熱狂的なファンになりました、もう好きになりすぎてこれを書いちゃいましたみたいなことを言っていただいてたんですけども、兵庫の方ですかね、本当にありがとうございます。お上手で表情もよく完璧ですね。このこれね、ちょっとよく見るとこれ右手こうなってるんですけど、手相までそっくりなんですよ僕の手相。感激です、本当にね、家宝ですね、ありがとうございます。そのお父さん、まあご夫婦で見ていただいたんですけども、うちわまでありがとうございます。これももし よければどうぞということで、はい、さあさらに、まあそうそうそう、これもね、これこの方は毎回いただくんです。これは長野の時に、ね、これ投げ銭入れなんですよね。この中にお金が入ってます。毎回そのね一日のまとめてこういただいてるんですけどね、これはあのお地蔵さんで、これあの舞台のネタなんですね。今年のあのサンキューですか、ソロライブのソロライブにも見ていただいてまして、関西のあの切り絵作家さんなんですけど、プロですね、さすがに。これこの人ね、ちょっとこの機会なのであんまり紹介させていただいてないんですけど、ブログではねたびたびあるんですけど、すごいんですよ僕このあのお正月の福袋のネタとか、お正月これおみくじのあのパフォーマンスもありまして、こんなのもすっごく細かいんですよこれね。あと去年のあのオープニングの稲妻ですよね、谷村新司さんお亡くなりになって冬の稲妻でパフォーマンスを作ったものですけど、あとビバンのテントですね、これテントのテントウムシという、はい、ビバン地面師、まあ、ドラマシリーズってことでご容赦ください。本当にありがたいです。なんかこういうものをいただくと僕も創作意欲がまた湧いてまいりまして、モチベーション高くなります。秋シーズン引き続きよろしくお願いします。皆さんお願いします、お願いします、いいですか、お願いします、もうええでしょみたいな、ね、失礼しました。じゃあよろしくお願いします。すみません、ちょっと言い忘れたことがありまして補足させていただきますと、今週末は、岐阜県の岐阜大道芸マルケということで鏡原市というところでやりますので、はい、大道芸とあと屋台村がとても充実しているようで、大道芸と美味しいもの、どちらもお楽しみいただけますのでぜひお越しください。そして来週が佐賀ですね、初めての佐賀、はい、佐賀はまたですね、これちょっと楽しいイベントになりそうなんですよ。あのメインステージがあって、まあ、我々大道芸とかあとミュージシャンの方がいろいろいらっしゃる、プリンセスプリンセス中山かな子さんとか、なんか皆さん結構著名な方もいらっしゃるそうなので、ぜひお越しくださいという、佐賀もう県を挙げてあの宣伝していただいてるそうなんですよね、佐賀新聞とか、タウン誌とかということで、お近くの方、九州の方、ぜひお待ちしておりますということです。はい、もうええでしょう。はい、失礼します。